鳥堀交差点を右折して首里城公園に向かっています。沖縄那覇首里城県立地下駐車場。この通りは竜潭通りと呼ばれています。もう少し先に竜潭という池があるからです。竜潭の潭は中国語で池を意味しますから、竜潭池と書くと竜池池となり変な感じになります。左手が竜潭です。沖縄モノレールの高架下を首里駅に向けて進み、鳥堀交差点を右折すると2から3分で首里城公園に至ります。首里城公園は那覇市街地から近く、すぐに来れるのですが問題があってなかなか来ることができません。それは駐車場問題です。周辺に民間駐車場はたくさんあるのだけれど、私のように県民がちょっとお城を散歩に来ました的なことで割高な民間駐車場を借りるのは不都合なので、私は首里城公園にはほとんど来たことがありません。公園の地下には県営駐車場があるが、いつも満杯なので私は利用できたことがありません。今日もチャレンジしてみますがどうでしょうか。最近、沖縄の観光地でも外国人が浴衣を着けて歩いているのを見かけるようになりました。沖縄は日中結構暑いので浴衣となじまないのですが、彼らなりに日本の風情を楽しんでいるようです。今回も走行中に浴衣の団体を発見しましたが、変わった着付けをしているので、あれはレンタル着付けではなく、外国人が個人所有の衣装で帯などを自分で締めたかもしれません。県営駐車場の第1番目の入り口に来ましたが、やはり満杯のようです。こちらの駐車場は止められる台数が少ないので常に満杯と考えていいでしょう。この先にある2番目の県営駐車場に行きましょう。今日は駐車場に入れるようです。お城の真下にある駐車場で、この駐車場が完成して20年くらいになりますが、私は今日初めて入ります。想像以上に大きな駐車場で少し驚きました。中はかなり広く、普通乗用車が200台くらいは軽く駐車できそうです。ここが地下1階で、さらに下の地下2階に駐車場があるようです。
さて、出口はどこだろう。中が大きすぎ、自分がどの位置にいるのかよくわからない。左に進んで出口を探して皆さんについていくと、地下2階の大型バス専用の駐車場に来てしまいました。太陽の光がある方向、あそこから行けそうだが、車専用で人が歩くと叱られそうだ。正面の出入口から上に上がってみよう。大型スーパーの駐車場でもよく迷うんですが、こうした駐車場はとても苦手です。駐車場を出るときに係の人に聞く。この駐車場に入ると1回の駐車で320円かかります。3時間いても1日滞在しても同じ値段ですが、さすがにハイシーズンの時には3時間以内に出てほしいと説明してくれました。ここは地下1階のはずだが、ここから外に出られそうです。今回は駐車場の説明だけで終わってしまいました。申し訳ありません。本日は最後までご視聴ありがとうございました。